一撃に可能。灼熱の炎が全てを飲み込め。強くなれたのかしら。生きるわけにはいかない。ごめんなさい。ものの剣となれ。ものの剣となれ。かの者を守りたまえ。
傷を癒したまえ。かの者たちを癒したまえ。癒しの力よ。かの者を守りたまえ。まだまだ強くなるぜ。者たちを癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。
の者の傷を癒したまえ。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。癒しの力が。俺の剣を受けな。力がみなぎってくる。滅びなさい。なんだと。ボーゼル。まあいい。次に蘇った。終わったな。そうね。姉さボーゼルの術が解け。ん、リアのラーナ姉さん。そういえばあんたはボーゼルに。でももう大丈夫だ。エルウィン、随分。いいさ。ソニアもよかったね、ローガ。ありがとよ、ヘイ。ソニア、もっと。だっていいさ。すまねえな。帝国に行くつもりだ。ベルンハルトなき帝国は。止めるったってどうやるんだ。ボーゼルがあんなこと。今はレオンが帝国をまとめて。ただ帝国内部の混乱を収束させるためにあえて光の。レオン姉さん。私も皆さんのラーナ姉さん。私レオンを救いたい。ラーナ。はいよし、帝国へ向けて出発だ。この調子で頑張るわね。ボーゼルを倒したエルウィンたちは光の勢力と先端を開いた帝国を説得する。